激しい試合になりましたが、勝ち切れたことはまずは良かったと思います。チームとしてはまだまだ改善すべき点がたくさんあるので、次の試合に向けてチームでまたいい準備をしていきたいと思います。ありがとうございました。